よし。はい、ということで設営終わりましたので乾杯したいと思います。今回は秋味のキリンさんですね。いただきます。乾杯。秋。うわあ、秋。ソロキャンプ楽しんでいきたいと思います。お昼ご飯、まあ兼おつまみですね。旨辛きゅうりとたけのこときの生姜に香る鶏唐揚げ中お惣菜です。結構いい感じかな。まあまだまだですね。
こでサンマを焼きたいと思います。なんかグル焚き火の火力が強すぎて結構焦げてます。ちょっと丸くあまり美味しくなさそうですが、なかなかいい具合に焼けたんじゃないでしょうか。とかぼす、大根おろし、醤油をたらり、秋の味覚サンマ完成です。凝ったかぼすでビールとかぼすを割ります。ちょっとうわ絶対うまいやん。